吉田さん、多分生物っていうかね、人間もそうなんですけども、なんで、こうね、種族っていうのが守られているかっていうと、一つの本能に根ざしているところもあると思うんですよ。それはですね、生まれたての頃は何でもかんでもやってくれないと生きていけない、何でもやってください、お願いしますっていう感じで過ごしていくと思うんですよね。で、ある一定の年齢を過ぎると、自分の力を誰かにね、与えたくなるっていうか、誰かの役に立ちたくなるとか、何者かに施したりとか、誰かを包容することによって、その包容力でもって自分の存在価値を確かめて、与える側が気持ちいいなとかなってくるとかね。で、教えてあげてよかったとか、確かに後輩とかね、先輩に教えてくださいって言われて、しょうがねえなみたいな感じで、教えることって気持ちがいいっていう本能が働くと思うんですよね。全員ではないですけども、でも大半の人が教えてあげる喜びとか、与える喜びっていうのをだんだん覚えていくと思うんですよ。で、そうなると家族を養っても損っていう気持ちがなくなってきたりとかね。で、損得感情だけじゃなくって、与えてもらう、与えてあげる喜び、受け取ってもらうことの喜びか、そういったものにも感化されるんじゃないかなと思います。そうやってだんだん年齢を重ねると、与えることが喜びになっていく割合が大きくなって、で、受け取りたい人は、まあ、若くして与えたい人じゃなかなかないと思いますけどね。若い時は、恩恵を受けたいとか思うみたいなところなんじゃないかなと思います。で、若い時っていうのは、だからね、何かを得ようとする気持ちがあると。そして、年老いていくと、誰かに与えたいという気持ちがある。自分の残り少ない、時間でですね、どれだけの貢献ができるだろうかっていうところに気がつく人もいて、おそらく、まあ、ロスジェネ世代と言われている、私たちと同じような世代と、それ以上の人で、与える本能はあるんだけど、与えられない悔しさに結構悩むところがあるんじゃないかなと思うんですよね。だからなんかね、生きてるだけで価値がある、生きてるだけでいろんな人に影響を与えてるんだよと、その姿勢が勇気を与えてるんだよっていうふうな考え方もやっぱこう必要なのかなと思いますし、まあ、ある意味ね、一人前になったんだからこのぐらいのことしろよみたいな言葉に告発されて、ちょっとやる気になるってところもあったりとか、様々だと思いますけども、少なくともビジネスをやってる以上は、与えることの喜びとその対価をいただくことの喜び、これにもう本当にね、どっぷりハマってしまったんで、やめられないんじゃないかなと思いますよね。何もやってないけど給料もらえるいい会社だっていうのね、サボることを誇るような人っていうのは、まあ、なかなか一歩抜け出せないようなところにいるんじゃないかなと思いますね。はい、ということで、種族の本能ですよね。これはね、本当にこの本能っていうのがあるから、まあ、私たち人類は守られてきてるのかなっていうところありますけどね。どうでしょうか。